行きますか？はい、行きます。いいえ、行きません。3時10分に帰ります。学校は7時半に始まります。毎日来ます。行きますか？はい、行きます。いいえ、行きません。3時10分に帰ります。学校は7時半に始まります。毎日来ます。